こちらは危機を出したな。 殿下は拳だろうか。アルス兵を倒すのだ。障害物で道が塞がれているからだが、この程度なら味方と共に破壊して突破できる。今こそ示せ。 奴らがここまで。敵は奇襲で足止めされてるんじゃ。行かせるか。逃がしはせぬ。これでしまいだ。殺されているか。だが味方はきっと救援に来てくれるはずだ。 敵の投石はやんだか。敵は俺が出る。アルスの王太子を討つぞ。奴が指揮官なら討ち取って戦いを終わらせ。プラケージ将軍に続け。邪魔だ時。貴様ごときシンドラの犬を アルスの王太子殿下が相手になさるか、おとなしく俺の手にかかれ。そうすれば天だけでも殿下に対面させてやる。急いだな。 将軍がやられた。撤退だ。皆城に逃げ込め。
シンドラ軍は城に立てこもるか。ひとまずナルサスの指示を仰ぐとしよう。敵は城にこもってしまったか。落とす方法はいくらでもございますが、あまり時間をかけてもいられません。敵に悪あがきしてもらうため、ひとまず使者を送りましょう。パルス軍の使者か。要件は？城塞の門を開け、パルス軍の通過を許可していただきたい。正気か。そのようなことをしてはガデイビ様に申し開きできん。もちろんただとは申しませぬ。ラジェンドラ王子が国王となった暁には地位、領地、望むものすべてが保証されるでしょう。いかがですかな。即答はできん。結構。返事は明日まで待ちましょう。さて、どうする。パルスがラジェンドラに肩入れするとなれば、大い争いは奴が有利。ならば我らも。失礼いたします。これはこれは、使者殿、いかがなされた。両将軍にお話があります。私はパルスの者ではなく、最初マヘーンドラ様の部下。ラジェンドラとパルスの進軍を阻むよう仰せつかっております。なんと。あのギーブなる者が言っていることは全くのデタラメです。幸福などもってのほか。だがかといってどうすれば。私に策があります。会場を求める使者、つまり我らの夫、上司がそちらに気を取られている隙に城を通過する。それがパルス軍の作戦だ。俺の合図でゴービン殿たちがパルス軍を後方から襲撃する。隊の前方は騎馬隊、後方は糧食隊。食料を失えばパルスの進軍は止まる。こんな夜中でも働いているとは感心だな、ジャスは。ギーブ殿、油断ならないね、コメ。八日ずつよりお前自身の尾に火をつけてやろうと。俺の目的を見抜いていたのか。我らが軍師殿は物が見えすぎる御仁でな。逃げ道はないぞ。覚悟しろ。なるものか。本気になったか。そう来なくては面白くない。
これで邪魔者は片付いた。俺は城へ向かうから伝令役は頼んだぞ。はっ、お任せください。みんな、パルスの騎馬隊が通り過ぎたぞ。今だ。後方の糧食隊を襲い、全て奪い取るぞ。あの偽伝令のおかげで敵を炙り出せた。ギーバがうまくやってくれたようだな。よし、こちらも撃って出る。聖者始め。敵軍に大打撃を与えてやれ。伏兵だと。お前、騙したら。騙される方が悪いのと、ナルサスなら言うであろうな。死で破れ、力でも破れると。敵が我らに気を取られている隙に、ナルサスとギールが城を落とすため、成功させるためにはしっかり敵の注意を引きつける。罠に引っかからなければ。共に戦わせてください。今こそ示せ。上はパルスの小僧、そこを動くな。あれが敵の将軍だ。打ち取れば敵の士気も下がろう。守るべきを守る力を。策がなくて敵も必死です。天下、油断なさらぬ。分かった、ダリュウ。これはになるとは。あとはここで敵の注意を引きつけ、時間を稼ぐのみだ。ダリューン教らはうまくやっておるようじゃな。こちらも将を討ち、勝利を確実なものとするか。後ろに敵だと。ねえ、さっさと倒しに行け。承知しました戦のためにな。敵に援軍だと。クソ、さっさとアルスラーンを撃つぞ。アルスラン殿下、神に祈る。よくぞご無事で。さらばじゃ。私もお守りいたします。ありがとう、ファランギース。ナルサスたちのためにも精一杯戦おう。ダメだ、ことも勝てん。逃げろ。予定通り引き返してまいりましたぞ。よし、十分に時間を稼げたな。ナルサスとギーブはうまくやってくれているだろう。戻ってきた騎兵隊と合流し、攻めに転ずるぞ。
おのれ、すぐに一矢報いてやるわ。お前はここで終わりだ。神に祈るがよい。さらばじゃ。将軍が二人ともやられてしまうとは。このままではまずい。みんな城に戻るのだ。最後のあがきじゃな。逃げる敵を追い詰めるとしよう。もはや引くしかないか。城の矢倉からの矢が厄介じゃな。あの弓兵どもがおれば城攻めも難しかろう。残さず撃破するべきじゃな。お前ならば必ず多くの敵を打ち倒せよ。期待しているぞ。お前はここで終わりだ。イスラ神の名のもとに。やったぞ。傾斜は止んだな。さてそろそろのはずじゃが。城は落とした。グジャラートはもはや我らのものだ。そういうわけでさっさと諦めてくれないか、シンドラの皆さんよ。そんな、城が落ちただと。もうダメだ。ジャスワンと初めから裏切るつもりだったのか。裏切ったのではない。俺はシンドゥラ人、故にシンドゥラに忠誠を尽くしただけのこと。ガーデービーのためか。違う。最初マヘンドラ様のためだ。俺が忠誠を尽くすのは我が父に等しいマヘンドラ様のみ。殿下、いつまでも裏切り者の舌を回らせておく必要はありません。待ってくれギーブ、もう少し話をさせてくれ。先ほどの父に等しいとはどういうことだ。俺は自分の父親が誰であるのか知らぬ。孤児であった俺を育ててくれたのがマヘンドラ様だった。それだけのことだ。自分の親を知らぬのか。この者を解放してやってくれ。殿下の仰せとあらばですが、どうか後悔なさらぬよう。正直お甘いと思いますが、よろしいでしょう。私どもの力が及ばぬほどの害にはならないと存じます。ありがとう、ナルサス。私はナルサス様の好みを知り尽くしているし、栄養の管理も完璧だ。ふん、ナルサスだって女の子から作ってもらった方が嬉しいでしょ。ね、ナルサス。ナルサス様。ああ、では二人が作った料理両方とも食べるとしよう。それでいいだろう。すぐにナルサス様は私だけの料理で十分だとおっしゃるだろう。それは私のセリフ。はあ。見ていたのか。ああ、なかなか面白かったぞ。はあ、まったく。エラムもまだまだ子供なところがある。だが将来アルスラーン殿下が国王となり、エラムがそれを補佐する。そうなれば良い祭り事が行われるのではないか。そうだ、遅くとも10年先にはそうなってほしいものだ。
ダリュン、気づいていると思うが、殿下はおそらくアンドラゴラス王の子ではない。ああ、ヒルメス王子を殺せば王家の血が途絶える。バフマン殿の言葉は殿下が王家の血を引いていないからこそだ。殿下もそのことにお気づきだろう。だが俺はパルス国のためにやはりあの方こそ王となるべきだと思う。俺も同じだ。出自など関係なく殿下にはその器がある。ジャスワンとは私と同じなのだ。自分が誰の子なのかも知らない。冬の夜風はお体に触ります。そろそろお休みになられては。ダリュン、私は一体何者なんだろう。私はおそらく王家の血を。殿下のご正体はこのダリューンが存じております。ダリューンが？はい、殿下はこのダリューンにとって何よりも大事なご主君でいらっしゃいます。それではいけませんか、殿下。ダリュン、ありがとう。ガーデービーが先祖部隊を連れウライユールを立ったようです。動いたか。アンドラゴラス王でさ、正面から戦おうとしなかった先祖部隊。他にもご報告が。ラジェンドラの軍がガーデービー軍の背後に回ったと。殿下、どうも私が考えていた状況の中で最もバカバカしい事態になったようです。なぜだ。これで私たちが進軍すれば挟み撃ちになる。戦術的には有利なのではないか。いい、ガーデービー軍はこちらより圧倒的に多数です。この場合挟み撃ちは意味をなしません。むしろ我らラジェンドラ殿の側に回り込んだ方がよろしいかと。急がねば、ラジェンドラ王子が危ないな。こうしてはいられない。すぐ救援に向かおう。似合いもしない白馬から降りて土下座すれば命だけは助けてやろう。下船の者でありながら王位を狙う身の程知らずが。はっ、血統から言えばはるか優位なのに、父は貴様を正式な王太子としなかった。それは貴様自身が俺より身を取りするからよ。叩き潰せ。報告、ラジェンドラ軍とガーデービー軍が交戦中。ラジェンドラ軍が押されている模様です。やはりラジェンドラ様。ラジェンドラ殿が危ない。ナルサス、急いで助けに行こう。ならばラジェンドラ殿を狙う敵の根元から何とかすればなりません。しかし直接助けつとも大丈夫だろうか。殿下、当たってくれ。ご安心。今だ。ギーブとカランギース殿、王子を守りに行くように命じた。あれを壊せば敵の進軍路が立てそうです。お見事です。敵の勢いを弱まりましょう。貴様ら何をやっている。
早くラジェンドラを始末するんだ。新手か。ラジェンドラ殿、あの大軍は支えきれません。我々と共に敵の勢いをくじきましょう。いや、はや殿下は私が考えるよりはるかに強くおなりです。力を貸してくれ。逃げください。ここは私とダリューンにお任せを。分かった、よろしく頼む。戦争部隊をパルス軍に叩きつけろ。戦争を従えてガーデービー王子の出ましか。あやつを撃たれば戦いは終わらぬぞ、ダリュー。まずは戦場をどうにかせねばな。このままではガデービーに近寄ることもできない。今兵器を選ぶに用意させている。それまで奴らを食い止めてくれ。簡単に言ってくれる。ナルサ様、お待たせしました。兵器を動かす準備に入ります。ゾウは寒さに弱かったはず。なぜあそこまで動けるのか。薬物でも使っているのか。ゾウどもを興奮させ、戦わせるためにゾウの勢い、まさに当たるべからずだが、逆にあの突進をいなし壁や柱にぶつけてはどう。もともとゾウとは小回り、守るべきを守る力を。薬物で興奮しているとなればなおすらだろう。やつはお主の動きに対応できた。なんと固いヒット、力押しは通じるな。逃がしはせぬ。これでしまいだ。引くしかないか。ラジェンドラの大い争い、考えさせられるものだ。あ
ルスラン殿下のヒルメスを襲った装備が重なって見える。いずれ殿下はヒルメス王子と対することになる。一体どのような道を選ばれるのか。その時再び殿下の器が壊れることになる。お主の分野と俺の策略があれば怖いものか。それだが戦争相手のことなのさすがのバリア。放て！象の厚い皮膚に細い矢は通りにくい。だが勢いのついた槍でなら貫ける。おお！逃げろ！上々の出来栄えだ。さあ、反抗に出るぞ。ガーデービーへの道が開いた。ダリュン！は、奴を倒し。この戦いを終わらせてまいります。にいる限りは楽ができそうだ。これでラジェンドラ殿を狙う兵は減るな。急
ぎガーデービーを撃破しよう。そんな、バカな。殿下があの者をお助けになるのはこれで二度目でございます。あの者に恩を感じる心があればよろしゅうございますが。さあ、役立たずどもめが。そもそも貴様がグジャラートで失敗していなければこんなことにはならなかったのだ。申し訳ございません。マヘンドラ、打開策を考えろ。これ以上の敗北は許さん。承知しております。なぜこうなるのだ。ガーデイビー様は他人に対して慈悲がなさすぎる。あれでは進化の心が離れていくばかりだ。わしは補佐する相手を間違ったのかもしれんの。閣下、急報です。国王陛下が目を覚まされました。はあ、父上。おお、ガデビか。よくぞお元気になってくださいました。そなたも元気そうで何よりじゃ。ラジェンドラも呼んできてくれ。あやつの顔も見たい。そのことでございます。弟が私を殺し王位を奪おうとしているのです。何？ラジェンドラは自分に従う兵士を集め今もこの都に攻め入ろうとしています。どうか父上、争いを止めるため奴に中罰を与え、私を正式に次期国王に。お方、見苦しい兄弟喧嘩をしておるといったところじゃろう。まったくお主らは。ですが父上。わしは知恵に限りあるみ。お主たちのどちらが正しいか情けないことに見当がつかぬ。神前決闘によって我が後継者を定めることとする。神前決闘？それは一体。神前決闘とはシンドゥラ国における特殊な裁判法と聞きます。争う2名が武器を取って決闘し、その勝者を神々の名において正義と認めるという。その通りだ。つまり俺とガーデービーが1対1で戦い、勝った方が次期国王となる。シンドゥラの王様はよっぽど自分で責任を取るのがお嫌いらしいな。結局は神に判断を押し付けるだけか。私もただ勝った方が正しいというやり方はおかしいと思う。まこと殿下のおっしゃる通りでございます。しかし神前決闘にも利点があります。犠牲者がたった一人で済むことです。この神前決闘だが代理人に戦わせることもできる。そこで折り入って頼みがあるのだが、ダリューン卿に俺の代理人として戦ってもらいたいのだ。は？俺はダリューン卿にシンドゥラ国と俺の命運を委ねることにした。心よく引き受けてもらえればありがたい。迷惑ですな。まさか決闘に勝つ自信がないというのではあるまいな。ご解釈はお好きなように。私はアルスラーン殿下の神官。殿下のご命令がない限りどのような御用もお引き受けできぬ。我がシンドゥラをガーデービーの好きにさせるわけにはいかない。身勝手な話かもしれないが、アルスラーン殿、
どうか俺に力を貸してくれぬか。わかりました。ダリュン、お主に頼めるだろうか。殿下のご命令とあれば。ラジェンドラ殿、あのバハーデルという男はよほど強いのでしょうか。いや、ダリュン卿には到底及ばぬよ。これよりシンドラ次期国王位をかけて神前決闘を行う。この結果は神聖にして不可侵なるものなれば両者とも異を唱えることあるべからず。では始めよう。何？いいぞバハーデル、いまいましいパルスの犬めを早く葬るのだ。あの男はサメと同じだ。痛みを感じるということがないのだ。あなたはそれを知っていてダリューンを神前決闘の代理人に選んだのか。落ち着けアルスラーン殿。落ち着いてなどいられない。もしダリューンがあの怪物に殺されでもしたら、パルスの神々に誓ってあの怪物とあなたの首を並べてここの城門にかけてやる。落ち着きなされパルスのお客人。ガーデービーが神前決闘の代理人を選んだのはラジェンドラより後のことじゃ。お客人の部下は無双の勇者とか。勝てる者はおらぬか考えあぐねての人選であろう。それほど敵から恐れられる部下を御主君は信じておやりなされ。ダリュー